はい、ではここからのお時間はファンクフェスだけでしか買えないスペシャルアイテムをご紹介する、バイシクルクラブショッピングのお時間でございます。お相手を務めさせていただきますのはバイシクルクラブの友博と、まあ、紙面でもおなじみですねナイスガイこと菅さんでございます。よろしくお願いします。ナイスガイ菅とは言われてますけどもう41歳になりましたね。見えないですよ。よろしくお願いします。はい、ということで紙面でもねよく登場していただいてますんで今日はこの2人でお届けいたします。はい、よろしくお願いします。お願いします。まあ、篠さん、マルコさん、すごかったですね。さすがな。そうですね。篠さんは昼クライマーからどこまで行くと思ったらメキシコまで飛び出すっていうね。ちょうど今発売号の時はですね、まあ、菅さんプロカメラマンなんでもありまして、はい、菅さんの撮影もしていただいたということで、はい、僕も500キロ走りましたから走りながら撮ったりとかするぐらいな感じです。本場な2人でお届けいたしますのでよろしくお願いします。はい、ということで早速ですね、この時間は、自転車好きなあなたにですね、とっておきの一品をご紹介しようと思います。このショッピングのコンセプトなんですけれども、ズバリ私が欲しいものということで、まあ、編集部もですね常々欲しいものにまみれて、まあ仕事にかこつけて物を買いみたいな生活をしているんですけれども、まあ僕たちが欲しいものは皆さんも欲しいんじゃないかなということで、オリジナルグッズ一生懸命考えて作ってみました。はい、今回紹介する商品はですねファンクフェスの特設サイトでご購入いただけます。YouTube でご覧の方はですね動画の概要欄にあるリンクから、それからファンクフェスの特設サイトから、動画をご覧いただいている方はですねページの右上にファンクフェスショップというボタンがありますのでそちらからアクセスしてください。あとですね Google などでファンクフェスと検索していただきますとページ出ると思いますのでそちらからもアクセスお願いします。このですねファンクフェスの特設ページ本日3月20日からオープンしております。期間限定の商品もございますのでご注意ください。また、商品の数には限りがありますので売り切れの際は ご容赦ください。はい、では早速なんですけれども1つ目の商品をご紹介しましょう。1つ目のアイテムですね、シェイクスのブラケットカバーでございます。はい、ですねそうですね実際今菅さん僕もちょっと今持ってきたんですもん。はい、画面今見えてますでしょうか。ですねまあ、サイクリストの中でおなじみのカスタムパーツでして、まあ、何かというと、まあ、自転車初めての方もいるかもしれないのでご説明すると、まあ、ブレーキをこう握るとこのグリップのパーツになりますね。日本製日本で作っているパーツで、まあ、カスタムもう定番の商品なんで僕も実際使っていますし先ほど出ていただいた篠さんも使っているシェイクスかと思いますが普通はですねこの色入れている、まあ、今画面でもありましたここの横が単色なんですね。結構いろんな色あるんですけども、まあ、赤なら赤だけなんですけど、まあ、ここをですねちょっとこだわって、アルカンシェルですとかねチャンピオンが着るような虹色カラーとかフランスの某有名なレースとかスペインのとかイタリアのみたいなイメージの、カラーをちょっと作っております。まあ、他にはないということでこれはちょっとぜひ欲しいんじゃないかなということで、作ってみました。菅さんも実際使っていただいているということで、はい、ちょっとコメントいただければなと思うんですけど、そうですね、僕も5年使ってるんですけどもあらゆるタイプ使ってまして、はい、最初にですね一番魅力があるポイントとしてはですね硬さが2種類選べてですね柔らかいものと硬いゴムの質ですね。で柔らかいもウェット感が強くてですね振動吸収性が強かったりとか、まあ、冬の時に硬いものってちょっと触り心地が、はいはい、気持ちもね、うん、冷たくなるんですけどその時にやっぱり柔らかい素材のものっていうのは、うん、やっぱり手先のこう繊細なね感覚からすると心にこう響いてくる、うんうん、あと絞って言いまして、こちらのモデルもそうですね、ゴルフグリップからですねちょっとヒントを得てですね、ちょうど指のフォームを取った時に指が当たる部分にですね脂肪がちょっと食いついてくるっていう感じで自分の中でフォームの記憶がそこで蘇ってくるみたいなね、こういいアイテムになってますね。でこの間のですね千葉一周でもですね僕新しいものをつけて走ってたんですけどもやっぱり手元で遊ぶという感覚がですね自転車にも余裕が生むのでそういう意味で、遊びアイテムとしても重要なカスタムパーツだと思ってますね。はい、ですね。今回まあそのソフトタイプでご用意をしておりまして、まあ、カラーカスタムのパーツとしても使えるんですけども自転車とこうサドルとペダルと足意外と全身使うんですけどバイクとの設定って3点だけなんですよ。そこのうちの1個大事なところをですね
構いいものにしてくれるということで、ぜひ使っていただきたいなと思います。でこちらはですね、税込み4000円でご用意しております。で、6色全部であるんですけども、うち1つがですね、シノさんとのコラボモデルというものを作らせていただきました。先ほどメキシコにチャレンジするという話あったと思うんですけども、それをモチーフにしたカラーになりまして、ちょっとこちらは高くなって4500円税込みになりますが、うちですね一部を、シノさんの遠征品でもチャリティーでお送りしようかなということで応援の気持ちも兼ねて買っていただければなと思います。ぜひページご覧いただければと思います。はい、ここにはですね、先ほどご説明しましたファンクフェス、本日からオープンしているファンクフェスの特設ページから、ご購入いただけます。期間限定のもございますのでご注意ください。それから商品の数には限りがございますので、売り切れの際は、ご容赦ください。はい、では次ですね、回ります。2つ目のアイテムですね、アルチザンのピンブローチでございます。はい、画像出ますでしょうか。ちょっと小さいんでね、画像を見ていただきたいなと思うんですけれども、はい、自転車好き多分今画面にかぶりついてると思うんですが、TT バイクですかね、これ。TT バイクですね、そうです。実はですね、小笠原匠さんという若手のロード選手がいまして、彼が作るピンブローチです。もともとロードバイクのモデルがあって SNS でちょっと話題になりまして、いいねという話だったんですけれども、それの TT バイクバージョンということで、こちらオリジナルで作らせていただきました。今日ですね、小笠原選手フランスに行くっていう話でちょっと今日来れなかったので、そうなんですよということで、すごいタイミングなんですけど、メッセージを実はいただきましたんで、ちょっとそれご覧いただければと思います。はい、お願いします。はじめまして、小笠原匠です。高校1年生から自転車競技を始めて今に至るまで活動しています。高校卒業後は日本とフランスの間でレースをしていたんですが、昨年からようやくビザが取れてフランスで1年間通しで活動ができると思っていた矢先にコロナウイルスの影響で、そのまま緊急事態宣言に入ってしまって、その外で練習ができない間に、この自転車のピンブローチを作るっていう形になりました。親が宝飾をやっていて自分も見ていてちょっと面白そうだなって思ったのも一つありますし、どうせなら自転車に関連付けて何かやってみたいなと思ったので、ピンブローチ、自転車のピンブローチというのを作ろうと思いました。プロを目指す一番のこの心変わりってなったのが、高校2年生の時に大島の全日本タイムトライアルで2位に入って自分でもいけるんじゃないかっていう思った部分があって、それで目指すきっかけとなったのがタイムトライアルだったので、このタイムトライ TT バイクをピンブローチにしてみようと思いました。こういった、ワックスというローを使って一番最初の元の形を作ります。そこに金属を流し込んで型を作ります。ゴム型というものを切ってそこに金属を流し込んで作るという流れになります。今回作成した TT バイクピンブローチとともにファンクフェス限定で私の LINE 入りポストカードを同封させていただきます。今シーズンもなかなか大変な状況ではありますが、レースしっかり頑張っていくつもりでいるので応援のほどよろしくお願いいたします。はい、ということで、若い、希望を持った選手がですね、思いを持って、形作ったピンブローチということで、編集部としても応援したいなという思いもありまして、限定ということで、販売させていただくことになりました。若手選手どうですか、プロサイクリストベテラン選手としてはなんか思いを。そうですね、もう、80年代からね、諸先輩方がプロに旅立ってくるようにね、やっぱり目標になってたのがフルツードフランスですね。それがやっぱり今の若手の、選手にも常々それが目標になって、現地ですね、本場の国に自転車1台で挑戦しに行くっていう、勇気ある、青年たちがまた増えてきてるですね。その中でやっぱり自己表現としてですね、やっぱ自転車を常に身につけたいとかですね、その自転車のシルエットの美しさをですね、こう描いたこういった、アプローチはいいですよね、またね、なんかそうですね、
こういうのちょっとつけてるだけで、例えば街中で見たら、あ、なんか同じ仲間だなって思えるようなところが結構あるような、サイクリストそういうセンサー結構敏感だと思うんで、そうですね、まあ、そういったところで、あの、共感する人ぜひつけていただきたいなと思います、まあ、普通にプレゼントでもらったらなんか嬉しいですよね。そうですね。あの、小笠原さん3月誕生日ということで、あのアクアマリン、あの、ついてるんですけども、あの、はい、ぜひ、まあ、3月別にじゃなくてもですね、あの、大切な人にぜひ送っていただくとかいいかなと思いますんで、こちらも、注目してください。こちらもですね、ファンクフェスの特設ページから、ご購入いただけます、期間限定のものもございますので、注意をお願いします。あと数もですね、限りもありますので、こちらのピンブローチも限定品ですので、気になる方、ぜひ早めにアクセスをお願いいたします。はい、そして最後のアイテムなんですけども、今日ですね、あの、増賀さんも来ていただいて、僕も来てますけども、これですね、コラボ T シャツでございます。スポーツのあるライフスタイルを提案するですね、 SN スーパーナチュラルさんとのコラボ T シャツです。ちょっとかっこいいなと思うんですけど、まあ、メリノウール素材で本当に、ね、着心地いいんですよ。これ、あの、すごい伸びて軽くて、あの、柔らかいですよね。なんかいいですよね、はい、菅さん、あの、胸筋すごく目立ってますボディめちゃ出てますけど、僕ないんであれなんですけど、あ、でも本当に着心地良くてですね、あの、ツーリングとか通勤でもいいですし、まあ、なんか、あの、ここにですね、それぞれ、あの、エールフォーグッドライフっていう、あの、趣味を応援しようというタグをですね、デザインしておりまして、まあ、それぞれ今回ファンフェスでやる自転車、サーフィン、アウトドア、ゴルフ、ですね、なんか、あの、5ジャンル、タグデザインしております。僕の場合だと、まあ、当然自転車なんですけども、まあ、ちょっとなんか乗ってない時でもですね、趣味を感じながらちょっと来ていただければなということで、趣味始めたい方ももちろんそうですし、もう今思い切り楽しんでる方もですね、ぜひ来ていただければなと思います。はい、でこちらの方はですね、7370円ということですが、本当に着心地いいので、これぜひぜひ本当に着ていただきたいですね、うん、あの、僕も多分週明けからこれ着て仕事すると思いますので常に趣味を感じるっていい表現ですね、まあ、そうですね、あの、まさに僕ら常々やってることなので、それを、まあ、皆さんにもしていただければなというような形を、表現したものにもなってるかなと思います。はい、あの、ご家庭でも選択できますんでね、あの、気兼ねなくぜひ、あの、もう家族揃ってきてくださいみたいな、はい、思いでおります。はい、ということですね。はい、こちらの商品もですね、ファンクフェスの特設ページ内から、ご購入いただけます。動画の概要欄にもですね、 YouTube の方、リンクございますので、そちらからアクセスしてください。サイトの方は、あの、ファンクフェスショップのボタンからお願いいたします。商品はですね、あの、その他にもいろいろ展開してますが、数量限定品ございますので、気になる方はすぐにお早めに購入を、お願いいたします。はい、ということで、まあ、ちょっと駆け足できましたけれども、3アイテム、自転車、バイシクルショッピングということでご紹介させていただきました、うん、皆さんどうでしたかね。ちょっと、あの、すでにポチった方とかいますかねあの編集部とかね、もうなんかもう気になったらすぐとにかく買っちゃうみたいなところありますけれども、まずは押すみたいなところで、楽しんでいただければなと思います。はい、改めまして、3アイテム振り返ってみましょう。シェイクスのブラケットカバーと、それからアルチザンのピンブローチ、 TT バイクのピンブローチですね。それからこちらのファンクフェス T シャツでございます。はい、以上3点です。はい、バイシクルクラブ、編集部として、自信を持っておすすめする一品でございますので、皆さんですね、これ一緒に、どんなところにいてもですね、まあ、シスコさん今回、ちょっと好きをつなぐというテーマでやってますけれども、うん、あ、まあ、離れた場所でも、みんなこれを着て、趣味のものを楽しみながら、ライフスタイルをそれぞれ充実したものにしていただきたいなと思っております。はい、ではご覧、いただいてありがとうございました。この後もですね、あの、自転車、セッションですね、しのさんのセッションがありまして、その他も趣味ジャンルおすすめできるもの、いろいろ、あの、放送してまいりますので、引き続きお願いします。それからですね、キーノートの方、この後12時からですね、プロサーファーの、首藤茂明さんがお送りするサーファーへの道というのをお届けいたします。それ以降もですね、番組、引き続き放送してまいります。大体夜8時半ぐらいまでお届けする予定ですので、ぜひファンクフェスをお楽しみください。はい、では皆様のアクセスをお待ちしております。はい、では、ありがとうございました。